すぎる。お餅じゃん。かわいい。やっと運足出てきた。私運足めっちゃあると思ってたんですけど、なんか今回全然出なくてどうしたって思ったけど、出たわ。めっちゃかわいいな、運足さんこれさ。運足さんまたバスケやってんの？寝てる？フォトカードセレクトする人この道好きすぎだろ。みんなそうだっけ？めっちゃ選ばれてるな、これ。寝てる？この運足さん本当に真珠みたいで可愛い。神の獣と書いて真珠みたい。またバスケやってんのおもろいな。ずっとバスケやってるね。だってさ、私ゲラギターの CD 買った時に運足さんが死ぬほどフォトカード出たんですけど、運足さんなんかバスケットボールとのケミトレカみたいな、バスケと運足のケミトレカみたいなやつがあって、それが死ぬほど出てる。そのイメージしかないですもん。運足といえばバスケとのケミみたいな感じだから。また復活してきてびっくりしたわ。